義士からかけられた心ない言葉に胸の奥が張り裂けんばかりに痛む。これほど義士から憎まれるようになった理由をこの時の私はまだ知らなかった。私の名前は橋本いつき。先月で29歳になったものの、現在も実家で両親と共に暮らしている。私は主に夜間は飲食店でバイトをしていて、その他にも在宅でできる仕事を掛け持ちしている。むしろ在宅でしている仕事の方が本業なのだが、本業の報酬だけでは少々心もとない。さすがにこの年で親のすねをかじり続けるわけにもいかないため、実家にはきちんと生活費を入れている。一人暮らしをするための資金はあるのだが、私の母は生まれつき体が弱く、それがとても心配だった。父だっていつまでも元気でいられるとは限らないだろう。少々病弱な母親のことを思い、できる限りそばにいて支えになるために実家暮らしを続けていた。両親と共に穏やかな毎日を送っているのだが、私の頭を悩ませていることが一つあった。それはたびたび実家を訪れては、家に入り浸る既婚者の兄。私には4歳年上の兄、圭介がいる。圭介は結婚前まで定職に就かず、ふらふらとその日暮らしのような計画性のない生活を送っていた。学生時代から昼夜問わずゲーム仲間と通話し、大騒ぎしていることも当たり前。常にパソコン前に居座ってゲーム三昧の毎日。ゲーム自体に課金はしていないようだったが、何に使っているのか、いつも金欠だとぼやいていた。ゲームのこと以外興味がなく、家族との時間よりも自分の趣味を優先してきたのが私の兄。だが、派遣先で出会った女性社員と運命の出会いを果たし、兄はやや更生したようだった。運命の人と出会い、人が変わったように真面目に仕事に打ち込むようになったのだ。相手もそんな兄の一生懸命さに惹かれ、しばらくして交際するようになったらしい。そして交際中に相手の女性の妊娠が発覚し、流れでそのまま結婚。5年前には可愛い娘が生まれ、両親は初孫の誕生に歓喜した。目に入れても痛くないほど孫を可愛がる姿を見て、私も心から安堵したものだ。兄は結婚してからも相変わらず転職を繰り返してはいたが、無職に戻ることはなかった。以前のようにふらふらすることがなくなり、兄の結婚生活はうまくいっているように思えた。しかし今でも兄は何かと理由をつけて実家に泊まったり、夕食を食べていこうと居座ったりする。奥さんも小さい娘もいるのに、ここまで頻繁に実家に足を運んで大丈夫なのだろうか。おい、いつき、冷蔵庫に酒が入ってないんだけど。お前、バイトまで暇してるんだから買い物くらい行ってこいよ。兄は実家にやってきては、在宅で仕事をしている私を呼び出して、こき使おうとする。私は家で暇をしているのではなく、本業の仕事をしているのだと言っても、まともに取り合わず。女はいつまでも親のすねをかじれていいよな。社会的責任とか、そういうの求められなくて本当に羨ましいよ。そう言って私のことを見下してくる。確かに私は結婚もしていないし、家を出て経済的に独立しているわけでもない。だが兄と違って働き始めてからは実家にお金を入れている。当然のように家事もしているし、人が思っているほど親のすねをかじっているつもりはなかった。そもそも学生時代からゲームにのめり込み、部屋に引きこもっていた圭介には言われたくない。家にお金を入れたことだって一度だってないくせに。つうかこの前頼んだイラスト出来上がってる？もう仲間はイラスト持ち寄って遊び始めてるんだけど、俺だけ何もないの恥ずかしいんだよ。
金払ってんだから早くしろよ。圭介は勝手に自室に足を踏み入れ、私が作業している手元を覗き込もうとする。勝手に部屋に入ってこないでよ。人に無理やり書かせておいてよく言うわ。企業案件のイラストに手をつけていた私は、兄を追い払い、さっさと部屋から追い出した。今回もしつこく兄に頼まれ、兄がゲームで使っているキャラクターのイラストを描かされている。ゲーム仲間はイラストを描ける人が多く、兄は自分が絵を描けないことをコンプレックスに感じているらしい。自分で描かない代わりに多少の金を払ってこうやって私に依頼をしてくる。私は駆け出しのイラストレーターであり、請け負っているのは企業案件の他に個人からの依頼も少々。実の兄ということもあり、イラストの依頼は通常よりも安い値段で請け負っていた。ただ仕事を優先にしているからと伝えても、いつもこの調子で兄は私の仕事に理解を示していない。どうせ趣味の一環で楽しく描いているだけだと決めつけているのだろう。私のことを実家暮らしのお気楽なアルバイターだと見下しているのは、実は圭介だけではない。結婚前まで大手企業に勤めていた技師の身売りも、私のことを馬鹿にしているようだ。アルバイトをしながら適当に暮らして、いつまでも両親の世話になっていると。彼女は昔から勝手にそう決めつけて、私のことを親に甘やかされた困った妹だと思っていた。技師は私より6歳年上で、兄よりも年上なので、かなりしっかり者のように見えた。実際にかなりしっかりとした性格で、チャランポランな兄をどうにか支えているのだろう。そもそも技師の言動には、私に対する敵対心が常に潜んでいて、軽蔑されているのを感じている。技師に冷たい態度を取られるようになったのは、姪のナナが生まれてからだ。5年前、生後間もない姪を連れて遊びに来ていた技師。何気ない会話をしているとき、新婚旅行はどこに行くんですか？と私は尋ねた。しかし話を振った途端、それまでにこやかに私の母と言葉を交わしていた技師の様子が一変した。は？氷のように冷たい眼差しで私を睨みつけ、彼女は無言になる。別に新婚旅行に行っていないことを咎めたわけでもない。両親も私と同じように旅行の予定を尋ねたことはあったはず。兄夫婦はまだ新婚旅行に行けていないようだと聞かされていたから、なんとなく尋ねただけだった。両親が何事かと目を丸くして、様子のおかしい技師のことを見つめている。旅行はナナが大きくなってから改めて、それでいいって話になったんだもんな。重苦しい沈黙の時間を、兄の焦ったような声が打ち破った。結婚前には子供が生まれてからと話していた兄が、今では子供が大きくなってからと言っている。何か言いたそうにしている技師を遮って、兄はどうでもいい話題を出して話を無理やり変えた。私は突然表変した技師の態度に不満と疑問を覚えたまま。ちなみに娘が生まれて5年経った今でも兄夫婦は新婚旅行に行っていない。幼い娘がいては旅行どころではないと悟ったのだろうと私たちはあまり深く考えていなかった。技師との関係はともかく日々成長していく姪の姿を見るのは楽しみだ。姪のナナは私のことを慕っている様子で心から可愛いと思えるのだが、私のことを見下す兄、そして私を意味嫌う技師が実家を訪れるたびに私は嫌な思いをしていた。ある日、私が自室で仕事をしているとインターホンが鳴った。ディスプレイに映し出されたのは技師と姪。両親が揃って彼女たちを迎え入れると、せっかくだからと皆で昼食を食べることになった。
両親とは楽しそうに会話をする義士だが、私の方には視線も向けず、明らかに避けている様子。そんな義士の態度には慣れていたので、あまり気にせず、昼食の間はほとんど無言でいた。実は今日伺ったのは、お二人にお願いしたいことがあって。皆が昼食を食べ終わった頃、義士が改まった調子で両親に話しかける。しばらくの間、私と圭介さんとナナの三人をここに住まわせていただけないかと。義士が両親に持ちかけたのは、この家で同居させてほしいという話だった。三人で現在住んでいるアパートが老朽化によって取り壊されることになったそうで、安全面の問題からいち早く引っ越した方がいいと管理会社には言われたらしい。新しい部屋が見つかるまでの間、しばらくこの家に身を寄せたいということだった。両親はあっさり同居することを了承し、可愛い孫娘に向かってニコニコと笑いかけた。ナナちゃんと一緒にいられるのは嬉しいな。ナナもおじいちゃんおばあちゃん、いつきちゃんと一緒なの嬉しい。私のことを慕うメイだが、そんなメイのことを見下ろす義士の表情はひどく硬い。期間限定とはいえ、兄たちと共に実家で暮らすことになり、憂鬱な気持ちが押し寄せてくる。私のことをこき使い、見下してくる兄。私のことを内心馬鹿にしながら、冷たい言動を隠そうともしない義士。そんな兄夫婦と過ごす時間が増えると思うと気がめいる。両親は孫と共に暮らせることを喜び、すぐに兄たちが暮らしていけるように部屋を整え始めた。どうしても部屋が足りないから、押し入れを片付けて部屋を増やすしかないかしら。部屋の割り振りや片付けについて母が説明していると、不意に義士が口を開く。これを機に、いつきさんには一人暮らしをしてもらうのはどうですか？もういい年でしょう。突然のことに私は目を白黒させる。両親もポカンと口を開け、とんでもないことを言い出した義士のことを見つめていた。両親から向けられる視線に慌てたのか、義士は取り繕うように言葉を重ねる。私、高校卒業してすぐ家を出てるんです。今のいつきさんと同じくらいの年で結婚して、すぐ娘を産んでいますし、私にできるんだから、いつきさんにできないはずないですよ。この人は、私のことを何が何でも家から追い出そうとしている。そう感じた私の胸の内では、義士への不信感が高まっていく。父と母は顔を見合わせて、それはそうなんだけどね、と曖昧に笑った。両親が私に出て行けと言わないのは、私が母のことを気遣って大半の家事を担っているからだ。押しかけてきたのは義士の方なのに、なぜ彼女の言いなりになって私が家を出なければならないのか。私のことが気に食わないのなら、最初からこの家に来ないでほしい。もやもやとした気持ちを抱えたまま過ごしていると、仕事を終えた兄がやってくる。義士から連絡を受けて、改めて両親にお願いするために実家に来てほしいと言われたのだろう。兄は義士からおおよその話を聞いていたのか、私に向かって心ない言葉を投げつける。お前さえいなければ部屋が空くんだからさ、いい加減に早く自立しろよ。親に迷惑をかけるなって。義士からの文句と同じような言葉だったが、兄は両親に気を使わない分手加減をしない。母はうつむいてしまった私の前に立ち、妹に向かってそんな口を聞くのはやめて、と諌める。父は厳しい表情で兄を見据え、お前にだけは言われたくないだろうよ、と小さくつぶやいた。父も私と同様、未だに実家に入り浸っている兄のことをよく思っていない。両親が私をかばう姿勢を見せたことで、兄夫婦は心底面白くなさそうな顔をして引き下がる。
兄夫婦と少しの間でも同居するのは我慢ならないが、長くても3ヶ月。3ヶ月我慢すれば解放されるのだからと、私も仕方なく同居の話を受け入れることに。兄夫婦と違って私のことを慕う小さい姪のことを思うと追い出す気にはなれない。だが兄たちと一緒に暮らすようになってからいろいろと制限が増えた。在宅で仕事をするのが億劫になり、飲食店バイトのシフトを増やしたくなるほどに。ちょっといつきさん、暇してるんだったらお母さんのこと手伝ってあげなさいよ。けたたましいノックの音とともに、彼女は一日に何度も作業を邪魔してくる。義士は私が在宅でイラストレーターの仕事をしていることを知らない。部屋にこもって遊んでいると思っているのか、家事をしろと口うるさく言ってくるのだ。全く作業が身に入らず、私は義士たちが寝静まった頃に睡眠時間を削って作業を進めるしかなかった。私の頭を悩ませるのは義士だけではない。これまで散々実家に入り浸っていた兄。妻と娘を連れて実家に越してきてから、なぜか帰宅時間が妙に遅くなっていった。そのことで義士は相当イライラしているらしく、結果的に私が彼女から八つ当たりされる羽目に。冷たく当たられるだけならまだよかった。最近では、ナナが私に話しかけようとすると、義士は鬼の形相で娘のことを叱りつけるのだ。あまりにもひどい態度を取られ、私はいつしかストレスで心身ともに調子を崩すように。体調を崩した私を心配する両親とは裏腹に、義士はますます私への憎悪を募らせた。家の中で顔を合わせるたびに睨まれ、両親には聞こえないような小さな声で囁きかけられる。具合が悪いふりをして私たちに当てつけでもしているつもり？さっさと出て行けって言いたいわけ？私が意図的に義士を貶めようとしていると、すっかり勘違いしているらしい。言葉の暴力は止む気配がなかったものの、私は義士の八つ当たりになれつつあった。お前がさっさと出て行け。親や兄に依存するのをやめろ。と心ない言葉をかけられる日々が続く。両親はともかく兄に依存した覚えは全くなかったため、私はそう言われるたびに首をかしげた。彼女は一体何を言っているのだろう。自室で仕事をしている時でも、義士は勝手に部屋に押し入ってきて、ぶしつけにモニターに視線を向ける。まともな仕事もしないで遊んでばかり、本当に良いご身分だこと。文句を言われるのはいつものことだったので、私は無言で受け流す。無視されたことに腹を立てたのか、義士は両親が不在にしていることをいいことに、声を張り上げた。お兄さんから金をむしり取って遊び暮らして恥ずかしいと思わないの？え？何のことですか？怒鳴られるのはいつものことだが、私は兄から金をむしり取ったことなど一度もない。怒りより先に大きな疑問が浮かぶ。義士は私のせいで、いつまで経っても貯金が増えず、引っ越すための費用もないのだと吐き捨てた。圭介が家庭を顧みないのは、いつまで経っても妹である私を甘やかしているからだと。そう話す義士の目に浮かんでいたのは、私への敵対心。何か勘違いしているのではないかと思って、私が誤解を解こうとしたとき、部屋の前に兄が現れた。これ以上俺の妻を苦しめるな。お前のせいで俺たちは不幸になっていくんだ。頼むから出てってくれ。兄は悲痛な面持ちで私に向かって叫ぶ。ねえ、二人ともさっきから何を言ってるの？怒鳴られる理由がさっぱりわからず、私の背には冷や汗が流れた。実の兄からも、その結婚相手からも、存在を否定され、一方的に攻撃される毎日にはもううんざりだ。
二人を追い出した後、自室に留まっていた私の胸に、ふつふつと怒りがこみ上げてくる。やられっぱなしではいられない。私は自分の名誉を守るために行動しようと心に決めたのだった。兄たちとの同居が始まってから1ヶ月が経った頃、作業が一段落してリビングに足を踏み入れた私の視界に、庭先で走り回る姪の姿が映り込んだ。義士の姿はなく、一人で外遊びをしているようだ。しかし次の瞬間、姪は庭の草木に足を取られて思い切り転んでしまう。大した怪我はなさそうだが、転んだことに驚いて、姪はわーわーと声を上げて泣き始めた。慌てて外に出て駆け寄ると、ナナは私にぎゅっとしがみついてくる。ナナちゃん、怪我はない？服についた泥や草木を払ってやると、姪は涙ぐんだ表情のまま小さく笑う。リビングに目をやると、眠たそうな表情で目をこすりながら歩いている義士がいた。ついうとうとと昼寝をしてしまい、ナナから目を離してしまったのだろう。庭先にいる私とナナの姿に気づき、ナナが泣いているのを察した途端、義士が血相を変えて詰め寄ってきた。私の娘に触るな！この疫病神！リビングから怒鳴りつけられて、私と姪は揃って身を縮ませる。あんた、私の娘に何してんのよ！自分が娘から目を離したくせに、人のことを悪者扱いするとはどういう根性をしているのか。お姉さんが昼寝をしている間に、ナナちゃんが庭で転んだんです。それを助け起こすことの一体何がいけないんですか？さすがに私も黙ってはいられず、義士に向かって毅然とした態度で立ち向かう。姪は自分の母親を見上げ、いつきちゃんは転んだ私を助けてくれたんだよ、と私をかばった。そもそも、ナナちゃんから目を離したのは自分でしょ？何でもかんでも人のせいにしないでもらえますか？私から突きつけられた正論に、義士は言い返すこともできず、黙り込んでしまった。姪は母親の元から離れ、汚れた膝を洗うために家の中に戻っていく。どうしてお姉さんは私のことを敵対視するんですか？私が一体あなたに何をしたって言うんですか？その場に取り残された私は、義士に向かって静かに問いかける。身に覚えのないことで責められ続けて困惑しているのだと、まっすぐに彼女の目を見つめた。私の問いに、義士は少し困ったような表情を浮かべて首をかしげている。姪のことは両親に任せ、私は義士と二人きりでしっかりと話し合うことを決めた。お兄さんの優しさにつけ込んで搾取するのはもうやめてもらいたいの。あなたのせいで私たち家族の関係はめちゃくちゃになってるんだから。搾取ってどういうことですか？そんなことした覚えがないと口にする私に、義士がぎょっとした表情になって言葉を重ねる。だって、あの人がゲームばかりしてるのは妹に誘われたからだって。新婚旅行に行くお金がないのも妹にお小遣いをあげなきゃならないからって。義士の言い分では、毎日暇を持て余している私が兄を無理やり誘ってゲーム漬けにしていると。それが我慢ならなくてずっと冷たい態度をとってきたと打ち明けられる。圭介がゲームばかりして家庭を顧みないのは妹である私のせいなのだと義士はずっと思い込んでいた。兄は娘が生まれてからもふらふらと夜に家を空けることがあったそうだ。加えて会社が休みの日には自室に引きこもって一日中ゲームをしているのだとか。新婚旅行はおろか、休日に子供を連れて出かけることすら渋る。育児はもちろん、家事だって一切手伝おうとしない。空いた時間は丸ごと自分のためだけに使おうと思っているようで、家庭を顧みる気配は感じられなかった。義士から兄に不満を打ち明けても、
金のかからない趣味なんだから文句を言うな、と言い返される。話し合いにもならず、義士はずっと一人で思い悩んでいたのだ。仕事のストレスを趣味で発散しているんだと言われてしまえば、専業主婦の義士は反論しづらい。ゲームに課金はしていないと言いながらも、やはり兄は自分の趣味に金を使っている様子だった。義士が問いただしたところ、妹からイラストを売りつけられて仕方なく金を渡していると話したらしい。飲食店のバイトしか収入源のない私が兄に自分のイラストを売りつけて金をねだっていると。だから貯金もできていないし、旅行に行く資金もたまらないと金遣いの荒さを私のせいにしていたのだ。あまりのことに私は衝撃を受けてそのまま固まってしまった。兄は結婚前から自分をよく見せるために都合の悪いことはすべて私のせいにしていたのだと悟る。これでは義士が私に良い感情を抱かないのも当然のこと。私は誤解を解くためにできるだけ感情を押し殺しながら説明を試みた。私の本業はイラストレーターであること。兄から強引に頼まれて格安でイラストの依頼を受けていたこと。そして兄は学生時代からゲーム三昧でまともな生活を送っていなかったこと。兄にお小遣いをもらうまでもなく、自分で暮らしていけるだけの収入はあるのだと私は話す。兄に搾取されていたのは私の方だ。むしろ私と両親は兄のことで頭を悩ませていたんです。結婚したのに実家に入り浸ってお姉さんたちを放置して頻繁に泊まりに来るから。そんな、嘘でしょ？私の話を聞いて、それらが事実であると理解した義士が頭を押さえる。互いの話を聞いているうちに、兄が私を出しにして自分の趣味に金と時間を費やしていることが判明した。金のない実家暮らしの妹にお小遣いをあげていると義士に嘘をつき、他のことに金を使ってきたのだ。この他にも余罪が次々と明らかになる。妹が母親の面倒を見ないから俺が代わりに、と言って、兄は何度も家を空けていた。実際に病弱な母の面倒を見てきたのは私。兄は実家に来ると、決まって自分の部屋にこもって夜中までゲームをしている様子だった。話を聞き終えた義士は顔面蒼白になり、がっくりとその場にうなだれる。床に座り込むと、額をこすりつけるようにして、大きく頭を下げた。本当にごめんなさい。私今まで、圭介さんの言うことだけ鵜呑みにして、あなたにひどいことをしてしまって。今までのことをどうか許してほしいと、義士は涙ながらに謝罪を繰り返す。彼女は私さえいなければ自分たちの生活がうまくいくと思っていた。だからこそどうにか私のことを実家から追い出そうとしていたのだろう。どうして今まで気づかなかったのかと自分を責める義士だが、兄は口が達者なので騙されても仕方がない。わざわざ両親や私に連絡を取って兄の様子を確認するのは彼女の立場では難しかったはずだ。私がこれまでの義士の言葉や態度に散々傷つけられてきたのは事実。そう簡単に許せることではないが、彼女も被害者なのだと思うと兄に対する怒りが湧いた。幼い娘を持つ母親が自分の家族を守るために必死になるのは当たり前だ。兄はそんな妻の気持ちや私たち家族のことを裏切って自分だけ楽しく遊びほうけていた。お姉さん、兄をこのまま放っておくわけにはいきませんよね。これから少し手伝ってもらえませんか？涙に濡れた顔を上げて義士が首をかしげる。私は義士、そして両親の力を借りて、ある計画を実行に移そうと決めた。
それから数日後、今夜も兄は遅くに帰宅して、すぐ自分の部屋にこもろうとしていた。いやー、明日の会議資料を作らなきゃいけないんだよ。同僚と通話しながら作業するから、部屋には絶対入ってくるなよ。わざとらしい言い方をして、何か言いかけていた私や義士を黙らせる圭介。仕事だと言っておけば、私たちは部屋に寄りつかないと分かっているのだろう。確か兄の今の職場では、持ち帰り残業は許されていなかったはず。遅い時間に帰ってきて、ここから同僚と共に通話しながら資料を作るなんてことがあるだろうか。嘘をついていることはすぐに分かった。それから少しして、私はそっと兄の部屋の扉を開ける。大きなモニターにはゲームの画面が映し出されていた。マイク付きのヘッドホンをつけている兄は扉が開いたことにも気づかない。ゲラゲラと大声で笑いながら楽しそうにゲームをしている。私は冷ややかな目でその様子を確認し、後ろに控えていた義士と顔を見合わせた。義士は私を引き連れて、とある機器のコンセントを抜きにリビングへと向かう。そう時間が経たないうちに、兄が反響欄になってリビングに駆け込んできた。ネットに繋がらなくなった。つうか、いきなり回線が切れたんだけど。突然自分のパソコンがネットに繋がらなくなったと言って、兄はひどく慌てている。そう、義士がコンセントを抜いたのは Wi-Fi のルーターだった。仕事で使ってるデータが飛んだかもしれない。お前ならすぐわかるだろう。早く何とかしろよ。私に掴みかかりそうな勢いで迫ってくる圭介。その目の前に割り込んで、義士は自分のスマートフォンを突きつけた。仕事？これが？あなたいつからゲーム会社で勤務するようになったの？え？スマートフォンに映し出された写真には、ゲームをしている先ほどの兄の姿が。それに加えて、兄の SNS に上がっていたゲームのスクリーンショットの数々が並ぶ。兄がネットに上げていた画像には、投稿した日付も記されていた。それらの日付は、どれも仕事が遅くなると言って帰宅しなかった日や、実家に泊まりに行った日ばかり。義士は無表情のまま、その他の画像も証拠として、兄の目の前に出していく。SNS では、他のゲームの仲間に対し、遅くまでありがとう、と返信している日もあった。義士を騙してゲームをしていたことについて、もはや言い逃れはできない。兄の SNS アカウントを特定できたのは、私がこれまで描いてあげたイラストを掲載していたからだ。兄のアカウントを特定した私は、怒り狂う義士にすべての情報を渡した。ネットの回線を一時的に切れば、慌てた兄が部屋から飛び出してくるだろうと見越して。ナナのことは両親に任せているので、この騒ぎが伝わることはないだろう。今や兄は顔色を悪くして、冷や汗をかきながら後ずさりしている。これまでついてきた嘘がすべてバレたと知り、兄は大慌てで声を張り上げた。みゆりは知らないだろうけど、こいつはとんでもないゲーマーなんだよ。俺がここまでゲームにハマったのは、いつきが誘ってきたせいなの。この後に及んで自分の過ちを私に押し付けようとするなんて。今までの義士なら信じたかもしれないが、もうそんな言い訳は通用しない。いい加減にしなさいよ。何でもかんでも妹のせいにして、それが兄のすることなの？いつきさんにも謝りなさい。うじうじと言い訳を繰り返す圭介を一括し、義士は冷たい瞳で睨みつけている。私はプロのイラストレーターよ。確定申告をする関係で、たとえ兄が相手でも見積書と請求書は毎回発行してきたわ。静かな声で告げると、兄が小さく唇を震わせた。私が手にした請求書の数々は、私が兄に高い値段でイラストを売りつけたことはないという証明。それどころか、相場よりもはるかに安い価格で書いていたことが明らかになる。
今までお姉さんに嘘をついて何にお金を使ってたの？義士と私は二人揃って壁際で震えている圭介に詰め寄った。圭介は目を左右に泳がせて、ごまかすようにヘラヘラと笑いながら話す。お前にイラストを依頼する他に別の人たちにもたくさん依頼してたんだよ。でも他の人は安い値段では描いてくれなくて、それで。ゲーム自体は金のかかるものではないし、課金をしていないという話も本当のことのようだ。ただ、自分で生み出したキャラクターのイラストが欲しくなり、たびたび依頼していたらしい。私のように低価格で請け負ってくれる人などいないから、月に何万円も使っていたそうだ。新婚旅行を先延ばしにしていたのは、旅行に使う資金がいつまで経ってもたまらないから。そして旅行に行けばゲームもしばらくできなくなるから、それが我慢できなかったと言われて私たちは呆れた。仕事だと偽ってネットカフェにも通い詰めていたらしく、その費用を合算するととんでもない額になる。あっけに取られる私をよそに、義士は深々とため息をついた。ゲームをやめる気がないなら、このまま離婚しても構わないわよ。冗談だろ？呆然とする兄に追い打ちをかけるのは、姪を寝かしつけて戻ってきた両親。奥さんが冗談でこんなこと言うはずないだろ。父の表情はかなり厳しく、うろたえている圭介を前にして首を横に振る。そんな理由で離婚されるような息子が実家に戻るのを許す気はない。離婚した後に帰る家はないと思ってくれ。母は自分が育て方を間違ったのだと言ってすすり泣いている。義士が慰めるように母の背中をさすり、私と父は互いに顔を見合わせた。自分の味方がどこにもいないことを悟り、兄は絶望したように視線をさまよわせる。ねえ、今までのこと全部謝ってよ。人のことを見下して馬鹿にして、挙句の果てにはゲームする言い訳に使うとかありえない。私の言葉にびくりと肩を揺らし、兄はゆっくりと義士に向かって頭を下げる。離婚したくない、許してほしいと泣いている兄だが、私に謝罪する気はないらしい。いつまで経っても謝らないのは、実家暮らしの妹さんのことを見下してるからよね。妹さんが会社で働いてないから？正社員じゃないから？じゃああなたは専業主婦の私のことも馬鹿にしてるってこと？義士の正論に兄はうまい返しが思い浮かばないのか、パクパクと口を開いたり閉じたりしている。身売りのことは馬鹿にしてないけど、妹に言われっぱなしになってるのは、なんかこう、兄としてのプライドが。もういいわ。いつまで経ってもはっきりしない兄の態度に、すっかり愛想を尽かした義士。両親と共に兄のことを家から追い出し、玄関先に必要最低限の荷物を投げつけた。玄関の前で許してほしいと泣き叫ぶ兄を目の当たりにしても、義士の決意が揺らぐことはない。何もここまでしなくても、と私は思ったのだが、妹さんにもきちんと謝罪するまで、あの人のこと許す気ないから。そうはっきりと告げた義士の言葉に、これまでのわだかまりが溶けていくような心地がした。あれからしばらく経って、家を追い出されかけた兄は、これまでの行いを反省し、家事や育児も協力して行うと義士に約束した。義士が給料や口座の管理をすることに決まったのだが、兄はなかなか首を縦に振ろうとはしなかった。自由に使える金がなくなると思ったのか、かなり抵抗していたらしい。それを見かねた両親から、いい加減にしろと叱られ、最後にはしぶしぶ了承した。このままでは離婚される。自分の娘にも会えなくなるという焦りはあったのだろう。義士に許してもらえるよう、
どうにか父親としての責務を果たそうと考え直したようだ。しかし、思う存分ゲームができなくなったことで、兄は不満を抱えているらしい。どのくらいゲームに浸れない日常に耐えられるのだろうかと、私と両親は密かに心配している。ただこの次に家庭を顧みず、好き勝手にゲームをやり始めたら、間違いなく離婚になるだろう。義士はもし兄と離婚して娘と二人きりになったとしても、たくましく生きていくはずだ。ほどなくして新しく住む家が見つかり、兄たちは実家から出て行った。メイは父親が自分と遊んでくれるようになったことを嬉しく思っているようで、最近はずっと笑顔を見せている。私は幼いメイの幸せを願わずにはいられない。義士からは去り際にこっそりと耳打ちされた。たまに私たちの家に来て、お兄さんがきちんとやってるか確認してほしいの。私はその言葉にうなずき、小さく微笑んだ。兄たちが実家を去った頃、私はイラストレーターとして新しく企業からの案件を請け負うことが決まった。これまで受けてきた仕事の中で一番大きな仕事だ。地道に実績を積んでいった結果が出たのだと思っている。プロとして仕事をしている以上、これまでの価格で依頼は受けられないと兄には話した。兄はそんな私に文句をつけようとしたのだが、義士にきっと睨みつけられて小さくなる。私はこれからも家族を支えながら自分にできる仕事をこなしていこうと心に決めた。大切な家族のそばで公私ともに充実した毎日を過ごしていきたい。